世界で次世代戦闘機開発が中止する中、日英維持機戦闘機開発にも黒い影が忍び寄っている。日本は純国産次世代戦闘機開発が必要なのかは疑問符がつくろこだろう。X 通信信の量産型と XF9 エンジンとで F35 戦闘機超えの量産機が作れると考えています。今回は F35 戦闘機開発の最新情報と今後の展望を詳しく深掘りしていきますね。日本が最も弱いコックピット周り、ソフトウェア開発、新進の実証実験から継続していれば、今頃配備されていましたね。残念です。日本とイギリスとイタリアの3カ国において、次世代戦闘機の開発プロジェクトである、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムを共同で行うことが正式に公表されたのは、昨年2022年12月の上旬のことだった。すでに、この正式発表の以前から、少なくとも、2022年の春先頃には、この日本とイギリスとイタリアとの間で、次期戦闘機の共同開発が推進されるであろうことは、多くのマスメディアでも取り上げられ、正式発表がその時期になった感はあった。日本としては、この GCAP、グローバルコンバットエアプログラムを通じて生産される有人戦闘機を、現在航空自衛隊が保有、運用中の F2 戦闘機の代替機とすることを期としており、今後の重要な兵器の一つである。現在の F2 戦闘機は、航空自衛隊の中においては、2023年時点で F15J イーグル約200機、F35 ライトニング 2A 型約33機とともに約90機が運用中であり、基地によって日常のスクランブル発進任務等にも従事している。それでも、航空自衛隊内における F2 戦闘機の最大の特徴は、最大4発の大型の空対艦ミサイルを、携行可能な追艦攻撃能力を有していることであり、近年増長が著しい中国海軍に対抗する上では外せない主戦力と目されている。これは、日本の領海や領土に接近をしてくる中国海軍の艦艇の接近を F2 戦闘機の対艦攻撃能力によって阻止することが期待されているためで、この能力は、当然、代替機にも当然求められるであろうことは想像に難くない。ご存知のように、現行の F2 戦闘機は、アメリカの現ロッキード・マーチン社製の F-16 ファイティング・ファルコンを土台として日米での共同開発が行われた機体であり、中身は相当な再設計が施されたものとなっている。しかし、一見すれば F-2 戦闘機はベースとなった F-16 ファイティング・ファルコンとよく似た外観であるためか、今のロシア・ウクライナ戦争において西側諸国がF-16 ファイティングファルコンの供与を行う可能性が浮上した際には、見当違いの批判にもさらされた。それは、日本が保有する F2 戦闘機を F-16 ファイティングファルコンとほぼ同一の機体であると勝手に錯誤した一部の人物たちから発せられたもので、このまま行けば、日本がウクライナに殺傷能力を有する兵器を供与しかねないという指摘だった。本家の F-16 ファイティングファルコンは、第4世代戦闘機としては、非常に多くの国々に輸出されたマルチロール型戦闘機であり、空対空、空対地等のいずれの用途にも、多様な兵装によって対処可能な機体ではある。しか日本の F2 戦闘機は前述したように、対艦攻撃能力を F-16 ファイティングファルコンに比して、日本の航空自衛隊の必要とする仕様として強化した機体であり、ウクライナ軍が必要としている機体とは、大きな乖離がある。そうした純粋に、軍事的な合理性を欠いた誤った主張が、一部の人物たちから、ある程度以上比較的にメジャーな日本のマスメディアの紙面に掲載されてしまうこと自体、日本における軍事リテラシーの低さを痛感させられる。さて、F2 戦闘機の件に話を戻せば、航空自衛隊は、約90機の同機を保有、運用しているが、これを、2035年から随時退役させていく計画としており、したがって GCAP グローバルコンバットエアプログラムによる次世代戦闘機も、その時期までの収益を目標に置いている。太平洋戦争後のこれまでの日本の戦闘機調達の歴史を鑑みれば、唯一の軍事同盟の締結国であるアメリカから、
同国製の機体の輸入、もしくはライセンス生産、そして共同開発という選択肢しか事実上ありえなかった。F2 戦闘機が F16 ファイティングファルコンをベースとした日米での共同開発に決定する前には、一部からは純国産化を図るべきとの声も上がってはいたものの、戦闘機の開発において核となる機関部の国産化が技術的に困難だったことは否めない。切れもあって、今に至るまで、悲願の純国産戦闘機の開発には至らなかった経緯があるわけだが、そうなると、共同開発の相手としては、同期でもタッグを組んだ現ロッキード・マーチン社が、当然のことながら最有力候補と考えられてきた。言うまでも、なくロッキード・マーチン社は、今の最新鋭の F3 ゴライトニング2の開発元企業でもあり、アメリカ軍が進める次世代戦闘機開発 NGAD、ニュージェネレーションエアドミナンスにおいても中心を担うと目されている。そうした流れもあって、日本の次世代戦闘機開発においても、当初は、ロッキード・マーチン社を技術支援先に選定し、アメリカとの共同開発を行うことがほぼ規定路線と考えられてきたが、まさかのイギリスとイタリアとの GCAP、グローバルコンバットエアプログラムに行き着いた。この決定に行き着いた最大の理由は、アメリカ軍の NGAD、ニュージェネレーションエアドミナンスの開発完了時期が、2035年よりも、はるかに先になるであろうことが予期されたこと大きいとも言われており、数年前までなら、思いもよらぬ展開だった。それに比して、イギリスは、現在運用中のユーロファイタータイフーンの代替機を、日本と同じく、2035年までに収益させることを目標としており、この開発、収益時期の一致が、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムの決め手になったと目されている。もともと、イギリスは、イタリアと、さらにスウェーデンを加えた次世代戦闘機開発をテンペスト計画として推進していた経緯があり、そこに日本も合流することを歓迎する姿勢を、その当時から表明しており、その意向が実現した形とも言える。テンペスト計画は、いわゆる第6世代戦闘機開発において、西側諸国のそうした動きの中では、先頭を走るプロジェクトとして認識されてはいたが、膨大な開発資金の調達において問題を抱えており、遅延が指摘されていた感も強かった。そのため、イギリスとしては、自国やイタリアよりも、はるかに経済的な規模の大きい日本の参画を、資金面の充足という点から歓迎しており、アメリカとの共同開発に齟齬を生じた日本も、その点での利害が一致したものと考えられる。こうして、イギリスは、元より、日本の思惑も交錯する中で、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムの枠組みは形成されたと考えられるが、この決定は、日本の一部からは、かつての日英同盟の復活とまで形容する向きもあった。確かに、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムをイギリス側で主導する BAE システムズ社は、F3 ゴライトニング2の開発にも関与しており、機関部を担うロールス・ロイス社も、日本よりは、世界的な実績を持っていることは事実だろう。しかし、個人的には、こうしたイギリスの軍需産業がアメリカを超える、もしくは互いするほどの能力を、最新の戦闘機開発で発揮するはずだと期待しすぎるのは早計であり、アメリカが想定しているように、いわゆる第5世代機の枠を超えない程度と考えておく方が無難に思える。そうした状況下で、この2023年8月上旬には、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムに、中東の大国、サウジアラビアが参画を希望しているとの情報を、イギリスの大手経済メディアであるフィナンシャルタイムズが報じた。ちょうど、前月の2023年7月に、日本の現岸田総理大臣がサウジアラビアを訪問しており、そこで、岸田総理大臣は、サウジアラビアの皇太子であるムハンマド氏から直接、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムへの参画の意向を伝えられたとされている。しかし、日本側は、このサウジアラビアの GCAP、グローバルコンバットエアプログラムへの参画を、計画自体の遅延につながりかねないと危惧し歓迎しておらず、
イギリスやイタリアとの間に温度差が生じているとも言われている。実際に、今後の GCAP、グローバルコンバットエアプログラムにサウジアラビアが参画することになるのか否かは、現時点では何とも言えないが、個人的には、この動きに早春一末の不安を感じてしまう。サウジアラビアは、中東国の中では、特に、空軍の戦闘機に関しては、従来も、アメリカから、F-15 イーグル、イギリスから、ユーロファイタータイフーン等を調達し、主力戦闘機としており、その意味では、関係性は浅くない。しかし、GCAP、グローバルコンバットエアプログラムの開始を正式に発表した時点の日本、イギリス、イタリアの3カ国の共同声明では、建前に過ぎないかもしれないが、西側諸国が持つ共通の価値観が根底にあることを打ち出しており、そことの整合性は感じられない。